1たす1は栃木県みんなのアイドル、どうもウルです。今回ですね、ウルトラマ X 使っていこうかと、早速ね、もうカスみたいなアイドルのなんか謎のあれみたいな感じから始まりましたけども、うんこみたいな挨拶ありがとうございますということで、今回ね、ウルトラマ X 使っていこうか、少し25ターンで変身できまして、リーダーで使います。虹色の巨人。かっこいいね。なんか進撃の巨人でいそうだね。なんか最終的にラスボスでなんか最後に虹色の巨人みたいな感じできて世界滅亡みたいなね。こいつはね、リーダースキルがですね、4色以上閉じ込めで半減、攻撃が11倍、5コンボ加算、攻撃タイプの全般が 2.3 倍と、実質 HP が 4.6 倍で、5コンボ加算って結構強いよね。意外と強いんで、今回こいつ使っていこうか。スキルもね、めちゃめちゃ強くて、変身したら、一旦出てて、全ドロップを5属性プラス回復プラスお邪魔にするんですよ。これ強くね。これ6解除ないとはいえどさ、めちゃめちゃ強いよね。これめちゃめちゃ強いんで、これバギーのね、これ相性いいなと思ったんで、これ火力上げながら指も折れつつ、バインド耐性持ってないんで、バインドも触れるみたいな感じで冬持ってるんですよ。しかもめちゃめちゃ強いねこれ。なんで今回こんなパーティーで行こうかなと思います。めちゃめちゃ噛みました。ロイドフォージャーになんだっけ、これパンジーの種子みたいなのつけて、でエクシアにビッグマムの武器ですね。ビッグマムの武器で、こいつにルフィの武器で、これが攻撃タイプ付与してスキブとサンタンヘイストが欲しかったんで、ホノリンの武器つけて、で、こいつは適当に空城城太郎のスタッパラッチャーつけてきました。さあ、やっていこうか。さあ、始まりましたよ、皆さん。ようやくここから動画が始まるということで、長かったね。なんか、カスみたいなアイドル挨拶みたいな、もっとね、本来の可愛らしい挨拶をみんなするというのに、なんか、汚ね挨拶してね、ごめんね、本当に。さあ、これまず使います。で、次に、アーニャ使います。アーニャ使って、セイ。オッケー。で、これね、絶妙にこれたまんないんですよ、実は。絶妙にたまんないんで、これね、使いたいタイミングまだないんで、ちょっと、保存しておきます。スロー保存の法則で。オッケー。これ使って、からのこれ。これは。で、これ使います。託されたんだ。オッケー。じゃあ、これで早速ぶっ放していこうか。オッケー。いいよ。で、ここにまず組みます。で、光、こうで、待って、下手くそ。オッケー。で、まあ、こんなんでいいんじゃないでしょうか。イエス、こんなんで、一旦これで様子見で、これ一番左ご覧ください。これ、何倍エンハンス？もう見れないと、もう時すでに遅しみたいな、そんな感じです。左が、オッケー、余裕で乾燥してるね。まあ、あれなくても乾燥するとは思うんですけど、みたいな感じだね。で、こいつ溜まると、なんかいい感じのタイミングで使います。これ、ロイドフォージャー、まあ、いっか、まだ使わなくていいでしょう。さあ、で、これね、一応76にしてるんで、盤面にね、大体色はあるみたいな感じなんですけど、今色ないんで、これ使いましょうか。これ全部使って、光属性を、持ってきます。さあ、これ使います。いやね、今日みんなに話したいことが、まあ、ないんだよね。もう何もないよね。今日何話そうかな、みたいな。もうそんな感じだよね。何か挟んな、なんて。何か話さなきゃいけないのかっていうね、ところまであるんだけど、なんか話さないとこれバー持たないのよ。YouTube って。しかもなんか僕の動画って絶妙に長いから、これパーティーによっちゃね、これ、20分ぐらいかかる時もあるんで。これちょっとね、いい感じにならなきゃいけないということで、ここまた使おうかな、こいつ。こいつ使って、指のね、あれがめっちゃめんどくさいんですよね、これ。ここは、まあ、Xラッカーショットで。あれいつだっけな、2日か3日前ぐらいに、ツイッターでもつぶやいたんですけど、風呂入ってたんですよ、風呂。まあ、いつもちゃんと風呂入ってるんだけどね。そんな、久しぶりに風呂入ったみたいな感じの冒頭で喋っちゃったけど、冒頭じゃねえや。みたいな感じの喋り方してしまったけど、ちゃんとお風呂入ってるんでね。そこ勘違いさせて勘違いしないようにね。そう、お風呂入ってたんです。そしたら、なんかシャンプーとか置いてる棚のところに、クモいたんですよ。スパイダーね。スパイダーいて、で、ギャーと思って、僕めちゃめちゃクモ苦手なんですよ。で、ここロイドフォージャー使います。クモめちゃめちゃ苦手で、うわーと思って、うわ、もうこれ、今日で僕の寿命終わんのかなみたいな、今日死ぬのかなみたいな、そんな感じを思って、おー、やばい。で、水でね、雲流したんです。怖すぎて。ごめんね、命大事にしなきゃいけないんですけど、ちょっと怖すぎて雲を水で流しちゃったんですよ、僕。で、排水溝の中に雲が流れていったんですよ。そして、一安心だな、とか思って。だけど、やっぱり、ちょっと、本当に流れ込んだか不安だな、と思って、足元確認したんですよ。そしたらね、僕の足のもう根元、もう、付け際、もう、くるぶし、もう、約分したらくるぶしみたいな、そんな箇所に、雲が元気にいたの。で、それを見た瞬間に、うぎゃーってなっちゃって、もう、雲大の苦手だから、もう、怖すぎて、で、びっくりして、足をね、引っ込めたんですよ、バーンって。そしたら、お風呂場の、なんていうの、浴槽に、思いっきり足ぶつけまして、大怪我をしました。ち
ょっとね、これグロいんで聞きたくない人はね、ここちょっと一瞬だけボイスオフにしてほしいんだけど、 YouTube の音量ゼロにしてほしいんだけど、あのさ、爪が、あの親指をぶつけたんだけど、爪の親指の部分がね、両方ぶつけたんですよ。左と右足ダブルでぶつけたんだけど、あのね、ちょうどね、爪切ってなかったの。お風呂出たら爪切ろうかなぐらいの感覚だったんだけど、そのタイミングで僕がね、あの当たってしまったばっかりに、あの爪がほぼ剥がれて、あの血がすごい、めちゃめちゃウォーターだったんだけど、マジ痛すぎか、こんな痛いことある。で、あー今、あーうめえ、これお邪魔を落とすことまで計算してます。これで、これで、あの無効貫通できます。これ無効貫通のやつ何人かいるんで、それもマジ爪から血がドバババババって出て、あ、もう今日死ぬわみたいな、みんなありがとうみたいな、今日で僕死にますみたいな感じでね、あの死にました。なんで今僕亡霊が喋ってるんですけども、いや痛かったね、マジで指痛すぎ。今もねマジで痛い。なんかね、親指、右で足の親指だけなぜか血が出て、左足はねすごいなんか健康体なんだけど、なんでかわかんないけど、あのマジで痛くて、なんでこんなに痛いのかわかんないぐらい痛い。でここをロイドフォージャーで76にします。オッケー、終わりにしよう。よし、これで戻りましたと。でここで消して、うん、いいね、なんか結構いいパーティー作れてるような気もする。んよし、でここキーいただいて、あーいいんじゃないでしょうか。あー闇のあれが消えましたけども、オッケー、いいでしょう。闇のね L 字入れたらロイドが結構火力出すみたいな感じなんで、なるべく入れたい感。それか、まあ、十字でもいいんだけど、こいつが L 字持ってるんで、それも含め L 字、闇の L 字を入れていきたいみたいな、そんな感じですね。めちゃめちゃゲップが出そう。すごいゲップ。さあ、やってきましたと。いやね、今日何食べたと思います僕。いや、当てた人にはね、あの、300円分ぐらいの図書カードあげたいと思うんだけど。いや、皆さん今日何食べたと思います？今日ビーフン食べたね、ビーフン。ビーフンわかります？あの、なんか、そうめんのなり損ないみたいな、なんかよくわかんない。あの、なんか、黄色のなんかやつ。いやー、あれ食べたね。いや、すげー細麺、すげー細いね。なんでこんな細いんだろうみたいな。さあ、オッケー、こんなんで。いや、ビーフンうまいよね、マジ。ビーフン作った人天才。いや、それよりも納豆がうまかった。納豆も食った。もう納豆マジ最近マジでうまい。なんか最近納豆なんかめちゃめちゃうまくない？うまいよね。なんか納豆が美味しい季節なのかな今、もしかして。なんか腐りやすい季節みたいな。いやマジ納豆うまい。もう納豆主食で、なんかご飯3杯ぐらい食える。3杯ってね、ご飯が主食じゃねえかっていうツッコミ待ってます。いやマジ納豆うますぎるよね。いや納豆なんであんなに美味しいんだろう、マジ。納豆が納豆すぎて納豆っていう動画を上げたいです僕は。でここで、こう組んで、下手くそ下手くそ。これで、まあ、こんなんでいいんじゃないでしょうか。一応木のあれと水のあれ。あー今ひょいってやったらヒュッてなってパッパッパーンだったっけんだけど、まあ水もね最後消したかったけど、まあ落としになってたんで、これで OK でしょ。これであの左側のあのおデブちゃんもやられます。ビーフン食うか。 OK、 これで倒していいよ。めちゃめちゃいいね、めちゃめちゃいい。いやいいね。 OK、 さあもう話すことがないから、もういいねっていうねやつで場を持たせるしかね。もう何あるんですか今他。なんか話すことある？ウルトラマンの話でもする？ウルトラマンガチわかんないんだけど、ウルトラマンってさ、僕一回も見たことないんだよね。ウルトラマンを一度も通ったことないんですよ僕。あの仮面ライダー見てたんだけど、ウルトラマンがガチわかんなくて、あのね、あのウルトラマン、なんかいろんな種類のあのウルトラマン、キャラクター実装されてるけど、パズドラで。あの正直言って、あのマジ誰が誰か一切わからん。これ誰が誰？これウルトラマン X とウルトラマン Z とかウルトラマン0とか、これ何が違うん？これわからんこれ。あとウルトラマンと新ウルトラマンって何？何そのなんか違いみたいな。こう後から出たから先から出たかみたいな、そういうこと？何なんだろうね。あれもそれもわかんないという、もうすべてがわかんない。これ何が何になって何なみたいな、そんな感じの毎日を送っております。こんにちは、ウルです。どうしようかなここ。まあ普通に殴るか。水全体と闇全体で結構注文多いね。料理店か。これで木を、闇で、水を全体にしたくて、で、ここでこう組んで、いいんじゃないでしょうか。結構うまい。あー、水が全体になってない。うわー、まあいいか。でも大丈夫でしょう。こっちロックオンで。さあ、これロックオンしてたら多分いけるでしょう。オッケー、これでとりあえずぶっ殺して、オッケー、いいね。言葉荒すぎ。オッケー、これで倒しまして。いや、他になんか話すことあるっけな。なんなんだろうね。あ、そう、この前さ、この前、昨日さ、家でいたんですよ。そしたら、雷が鳴りまして、まあ、雷鳴るぐらいさ、そんな日常茶飯事じゃないですか。ただ、えげつなく近くで落ちたの。いや、びっくりこいたよ。いや、マジ、びっくりすぎて、みたいな。
いやもうびっくりどころではない、正直言わせていただいて。いやもう何もう僕に落ちたのかなみたいな、そんぐらいのあの音量ガチ、もうビッグサイズ雷、いやもうマジ真横に落ちたんじゃねみたいな、もうそんなレベルよね、あれ死んでるみたいな、この音最後に聞いて僕死んでるみたいな、そんな感じぐらいのバカデカ音量でさ雷落ちてさ、なんか最近雨もなんかちょこちょこ降ってて、なんか暑いし雨降ってるし雷落ちるしで、なんかね地球温暖化ガチ勢みたいな感じになってきてませんか最近。マジ地球温暖化の加速スピードやばくない？これが 0.01 倍か、きついね。うわ 0.01 倍族多すぎだろ。ここでとりあえず普通に殴るか。キー消して、でファイヤーオッケー。今日実はね、あの友達とあのマイクラやるっていう約束してるんだよね。だからもうね、マイクラとかも久しぶり、もう数年ぶり、嘘です、結構久しぶり、数ヶ月ぶりぐらい。あのさ、マインクラフトね、もう小学生の時めちゃめちゃやってたんだけど、途中でなんかやるのやめちゃって、いやもうなんかめっちゃすごいことになってるよね。なんかネザーライトみたいな、いや結構古いこれって。いや僕の中であれのイメージなんです。僕の中で一番最強装備はあのダイヤのイメージで、次に鉄が強いみたいな、そんなイメージなんですよ。で海底神殿とか、いやあんな幻じゃねえのみたいな、そんな感じなんですけど、なんかもっと多分進んでるんだろうね今のマイクラって。いやもうどんなやつとかいいんだろう、なんかもうドラクエみたいな魔王を倒せるとか、もうそんぐらいのレベルまで行っちゃってるのかな。まあそんぐらいは行ってないと思いますけど。でここは倒したらいいなの精神で、これロイド使います。ロイド使ってカオティックフィア、オッケー。0.01 倍さらに上書きされていくと、こんにちは。でここ使おうか、一応なんとなく使って、まあ、使わなくても全然良かったんだけど使っちゃいましたと。でどうしようかな。ファイヤーいただく、あ光もいただく。これね、わざわざお邪魔を消す必要はないんですよね。なんか流れて消しちゃってますけども、まあこんなんでいいんじゃないですか。全色消えてるよね。まあ、回復以外は消えてると。オッケー、いいでしょう。なんかすごい音鳴る方、今カオンみたいな、カキコンみたいな聞こえた、みんな。なんかすごい、なんか口から異音がすごい、なんかめちゃめちゃ、なんかイオンといえばさ、なんかイオンってさ、マジさ、近所になかったら死ぬくね。僕もさ、あの近所にイオンあってよかったなみたいな、そんな感じ。もうイオンこそ全てみたいな、もうイオンなかったら僕の地元なんかもううんこみたいな地元だなみたいな、そんな感じ。もう僕ね、結構田舎に住んでるんですよ、マジ田舎。どれぐらい田舎かというと、あの僕のね、あの家があるんですけど、家の真裏がね、あのお墓なんですよ。マジ怖すぎか、家の真裏お墓って何。なんかさ、そのもし結構山の方に住んでるんだけど、僕あの僕がもしその地震でね、土砂崩れみたいな感じになった場合、あの僕埋葬 RTA できるからね。あの異常な速度で埋葬してくれんのよ。地震来た場合、後ろにあのお墓あるから、そのままそこにゴールインするだけみたいな感じなんですよね、マジで。これは6解除5属性に変化、3体内で悪魔タイプ10倍。悪魔タイプって何人いるんだ。ここ2体だね。まああんまりいらないかな。まああんまりいらないけど、まああって損はないみたいな、そんな感じで。まあ普通にこれ使って突破していこうか。使ってもいいな、でもトランザム。まあいっか。次、ヘラドラガチ来てほしいです、ここ。まあ別にラードラでも困んないけど、ヘラドラの方が嬉しいかな。マジヘラドラで、いやまあまあまあ、ラードラでもいいか。ラードラでもヘラドラでも、どっちでもいいです。どっちでもいいけど、なんか、まあ、まあ、ヘラドラかな？ヘラドラで、ヘラドラで、もう一旦楽しめるドン来ました。もう一回楽しもうか、ここ。オッケー、これで、まあ、ここのデバフを返せるという面ではね、めちゃめちゃいい感じになっております。で、こうでこうで、こんなんでいいかな？うん。オッケー、いいでしょう。さあ、全色消して、いいよ。いや結構ウルトラマンエクシード X ってこの X がどんだけ来んねんみたいなね、そんな感じ。エクシーズ召喚からの X みたいなね感じで。いやマジヘラドラでガチヘラドラ、あれ願いって叶うんだ。あれここさ、ラードラ出て X をテレーみたいな感じで言おうと思ってたんですけど、この動画つぶしべ。 OK、 エクシーズ使います。で水、闇をね LG 入れたかった、マジで。まあ普通に消すか。まあこんなんで、うわーなんかずれたな。いやまあいいか、これでほぼ全部消せてる。お邪魔以外全部消せました。いや多分これワンパンはできないんですよ多分ね。さあ次のステージ行こうか。さあ何もなかったようにやっていきましょう。タイム、オッケー。
さあ百式結果いい。もうトランザム使っちゃおっかな、これ。なんか変に溜まってるのすげえやだ。そうですよね。悪魔タイプ10倍とか別にそんな、いる対面ないし、もうこれ使っちゃいます。なんか邪魔なんで。オッケー。これでワンパンします、ここ。オッケー。マジトーク長すぎ。すげえ喋んな、この人。で、どうしよっかな。これ木のあれとか入れようか。オッケー。まあこんなんで、これは多分ロイドが結構火力出してくれるんじゃないでしょうか。 0.25 倍食らってるけど、種族性ぐらい乾燥してほしいな。さあやっていこうか。全く乾燥しておりません。水晶が割れていって、これしかもあれエンハンスもあると、うん、いいな。ヤメ属性のには、あーいいね、ヤメ属性。このサギリが、あーなんか溜まっちゃってます、この人。何を溜まってるんだ君は。まあ一回普通に殴るか。ここ、これはなんだっけ。あ、全員の攻撃より前、これ置いとこうか。オッケー、これで、あ、いいね。あの、闇の L 字も組めます。光は普通に分割。いや。サギリでも、あれ、火力上げます。オッケー、で、うまい、うまい、うまい、下手くそ、下手くそ。うわ、うまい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 。オッケー、これで、あの、前職と回復も消したんで、これで無効貫通もできる感じの、いい感じの、いい感じの、いい感じで、半分くらい削ってほしい感じ、すごい。よっしゃい、あぶねえ。これワンパンしたでしょ。あとはこのツーパンか、ツーパンしたでしょ。これね、なんだっけ、フェロンがいるんで、これ全部無効させていただきますと、一回これ使います。これ使って、水回復。で、どうしようかな。あ、なるほど、一回これ使って、全員あげます。で、これ使う。バランスタイプって誰いるんだ？あんまいないね。じゃあこれで上書きしちゃおうか。終わりにしよう。オッケー。で、サギリ。イエスイエスイエス。で、これよ。これが、俺たち。勝ったで、ショータイムイレブンファクトリー。いや、これは勝った。さすがに、あ、下手くそ。あ、やばい、下手くそ。あ、やばい、やばい、やばい。あ、やばい、これガチやばいっす。これ、あ、下手くそすぎるね、これ。ただ指が上書きされてんのか。あ、やばい、これ。すごい安定感がやばいね。まあ、こんなんでいいんじゃないでしょうか。はい。日本語喋ってる。まあ、こんなんでいいんじゃないでしょうか。うわ、闇の LG 入れたかったな。闇の LG 入れたかったけど、まあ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 、時すでに遅しということで、全然面白くない。こんなんで。よし、これで、さあ、いいね、盤面最大組んでる。まあ、闇の LG は入れたかったか、否めないけども。オッケー、これは倒したでしょ。これ一番左の方にご覧ください、これ。いや、ウルトラマン X 最強。チャンネル登録をめちゃんこしてほしい。